ポポルブフ第17章双子の兄弟の死。このようにして、フーナフプーとイシュバランケイはシバルバの主たちの試練に誓ったのです。けれども若者たちは自分たちが殺されるのを知っていたので、シュルーとパクアムという二人の知恵のある人を呼びました。フンナフプーとイシュバランケイは言いました。私たちはシバルバの主たちに今まで勝ってきたが、彼らは諦めずに我々を殺そうとするだろう。だから彼らに聞かれたらこう答えてほしい。もし私らの骨を崖から投げ落としたらどうだろうと聞かれたら、それではすぐに生き返ってくるからダメだと答えてくれ。若者たちはさらに言いました。そして、もし私らを木に吊るしたらどうだろうと聞かれたら、ダメだ、それではすぐに生き返ってしまうと答えてくれ。また若者たちは言いました。最後に川に流したらどうだと聞かれたら、それならよい、そうすれば生き返らないと答えてくれ。何度も若者たちに負けてしまったシバルバの主たちは悔しくてたまりません。どうしても若者たちを殺してしまおうと考えました。そこで大きなかまどに太い木の枝をたくさん入れて火を燃やしました。やがてフンカメーとウクカメーの死者が若者たちのところにやってきました。若者たちをシバルバの主様たちから我々が焼く肉を見に来いとのご命令だ。若者たちはわかりましたと答えました。火の燃え盛るかまどの前にやってきた若者たちにシバルバの主たちが言いました。このチチャの上を4回飛び越える遊びをしようではないか。若者たちは答えました。いや、ごまかさないでください。私たちを殺したいのでしょう。私たちを死が待っていることを私たちは知っています。若者たちは互いに抱き合い、一緒に頭から火に飛び込みました。こうしてフーナフプーとイシュバランケイは死んでいったのです。シバルバの主たちはそれを見て大喜びして踊り回りました。とうとうあの若者たちをやっつけたぞ。そしてシュルーとパクアムを呼び、若者たちが生き返らないようにするにはどうしたらよいか尋ねました。シュルーとパクアムは前に若者たちに言われた通り答えました。シバルバの主たちは若者たちの骨を石臼でひき粉にしました。
そして川に流しました。これであの若者たちは二度と生き返ることはないだろう。若者たちの骨の粉はすぐに川の底に沈み、どんどん固まっていきました。そしてみるみるうちに元の若者の姿になっていきました。